はいどうも皆さんこんにちは、ミニマリストのたけるです。本日も動画をご覧いただきありがとうございます。はい、ということで今回の動画では、何を捨てて何を残すのかによって人生が決まるというお話をしていきたいと思います。今皆さんは現在の働き方だったり、人間関係だったり、収入だったりに満足していますか？いつもスケジュールはギチギチに詰まっていて、自分のために使える時間がない、忙しく働いているのに金銭的な余裕を感じられない、自分の部屋にはなぜこれを買ったんだろうっていうものがいくつもある、そんな生活に息苦しさを感じたりしてませんか？実は昔の僕がそんな風に日々の生活に息苦しさを感じていました。そこで今回の動画でお伝えしたいのは、持たない暮らしについてです。結局僕たちの人生というのは、何を捨てて何を残すのかによって人生が決まるということです。つまり今現在の皆さんの生活、暮らし、人生というのは皆さん自身が選んできたことです。裏を返せば、この先どんなものを捨ててどんなものを残すのかによって皆さんの暮らし、人生が変わってくるということです。じゃあこれから先どんな風に物を手放せばいいのか、逆にどんなものを残せばいいのかっていうのを、いくつかのポイントに絞って解説していきたいと思います。まず一つ目は、したくないことは本気でしないということです。一見わがままに聞こえますけど、もし皆さんが本気でしたくないと思うのであれば、ご自身の人生からしたくないことを取り除くべきだと思います。なぜならそこに皆さん自身が幸せを感じることができるからです。長時間働きたくない、掃除をしたくない、今の仕事を辞めたいなどなど、今自分がしたくないことをちょっとリストアップして、そしてそんな生活を実現するためには何が必要で何をするべきなのかを考えてみてください。したくないことについて真剣に考えれば考えるほど、じゃあ自分にとって大切なもの、必要なものとそうでないものがはっきりしてくるはずです。つまり今皆さんが現時点でしたくないことをしてしまっているのは、しなければいけない環境に身を置いているからです。だから今の生活に必要ないものはどんどん手放せなければいけないわけです。必要ないもの、いらないものを手放せば、自分がしたくないことをせずに済みます。捨てる勇気を持って実践することです。そして二つ目は、物を追いかける暮らしをやめるということです。今の時代、昔と比べて物質的にすごい豊かなので、あれも欲しい、これも欲しいとなってしまいがちです。でもそんな物欲に身を任せてしまうと、結果的にライフスタイルも変化していきます。具体的にどう変化していくのかというと、物をたくさん買うためにやりたくない仕事だけどお給料の高い仕事に転職をして、たくさん働いてたくさんお金を稼いで、でお金を稼いだらご褒美として欲しいものを買って、でもすぐに飽きてまた新しいものに目移りしてまた稼ぐ、そしてどんどん物欲は際限なく広がって、最終的には今まで自分が買ったものの支払いに追われて生活をすることになります。つまりこの人の人生は物とお金によって支配されていきます。そのような暮らしは絶対に幸せではないですよね。こうした物質主義から抜け出すためには、自分にとっていらないもの、必要ないものをしっかり決めることです。何でもかんでもあればいいという常識を疑って、これはなくてもいい、これだけあれば十分という思考に切り替えてみてください。続いて3つ目は、小さな実験を繰り返すということです。どんな人でもいきなり何もない部屋に住むことはできないし、いきなりミニマリストになることもできません。なぜかといったら、その人にとって何を残すべきで何を捨てるべきなのか明確ではないからです。どんな職種で働きたいのか、どこに住みたいのか、どんな趣味を持ちたいのか、今年どんなことを成し遂げたいのか、逆に何はしたくないのか、一人一人どんな人生を選択するかは人それぞれです。だからこそその選択を決めるのに役立つのが実験です。今の時代、たくさんの選択肢がありますよね。その中から自分にとって何がベストなのか、僕たちは選ばなければいけません。
そんな時皆さんだったらどうしますか？きっといろいろネットで調べてみたり、下見をしたり、試食をしたり、試飲をしたり、試乗したり、いろんなことを試してみると思います。つまり一回体験してみて、チャレンジしてみて、実験してみて、その選択が自分にとってベストかどうかを判断するわけです。例えば物であれば、必要ないと思ったものだったり、捨てるか残すか迷ったものは捨てたつもりで暮らしてみてください。人間関係であれば、一度その人と距離を取ってみて、本当にその人が自分にとって必要な存在なのか確かめてみるのもいいかもしれません。そして仕事であれば、憧れの職業で働いている人に直接会ってみるとか、直接話を聞いてみるとか、実際にお店に出向いて、そのお店の雰囲気だったりとか、働く人の様子だったりを確認してみるのもいいかもしれません。そんな風に物も人間関係も仕事も何でもそうなんですけど、自分にとって何がベストなのか、何が必要で何が必要じゃないのかっていうのは、一度体験してみないと、実験してみないとわからないことがあります。だから一度自分から距離を置くとか、一回挑戦してみるとかっていうのが大事になってくるわけですね。そうして自分にとってベストな選択を繰り返ししていくことで、自分の人生が決まっていきます。そして4つ目は、ないものはないということです。これはどういう意味かというと、2つ意味があって、1つはないものはないんだから、ないものねだりはせずに今あるもので何とかしなさいという意味と、2つ目は本当に自分にとって必要なものはすでに揃っていることに気づきなさいという意味です。もし皆さんが今から無人島で暮らすとしたら、何を持っていきたいですか？携帯ですか？パソコンですか？食料ですか？調理器具ですか？何にせよ、皆さんが持っていきたいと思うものは、すべて皆さんが今持っているものだと思います。つまり皆さんの生活には必要なものはすでに揃っているということです。だから普段皆さんが物欲がかき立てられて、新しいものが欲しいと思うのは幻想で、本来なくてもいいものを皆さんは欲しがっているわけです。そしてちょっと話は変わるんですけど、もし皆さんが何かしたい、何かに挑戦したいってなった時に、時間がないとか、お金がない、経歴がない、学歴がない、経験がない、スキルがない、人脈がないなどと言い訳をしたりしてないですか？いくら言い訳をしても、ないものはないので、今自分が持っているものだけで何とかしなければいけません。だから実はないと思っているのは思い込みで、本当に必要なものはもうすでにあるわけです。例えば僕自身がこれから何か挑戦するとします。日本一周でもいいし、世界一周でもいいし、転職でもいいし、何でもいいんですけども、その時に例えば時間がないから無理だとか、お金がないから無理だとか、知識とか経験とかスキルとか、先ほど挙げたようなものがないと言って言い訳をしているとします。でもいくら嘆いても、いくら言い訳しても、ないものはないので、もし本当に挑戦したいのであれば、もうやるしかないじゃないですか。たとえ時間がなくてもお金がなくてもやるしかないので、今現時点で余っている時間を使って、今持っているお金を使って、今自分の知識だったり経験だったりスキルで勝負していかなければいけないわけですよね。つまり今までないと思っていたのは幻想で、本当はあるんですよね。本当は挑戦する時間もあるし、お金もあるし、挑戦するために必要な知識だったり経験だったりスキルもあるはずなんです。でもないと思い込んでるだけなんですよね。そこに気づけるか気づけないかで人生が大きく変わってきます。そして最後5つ目は、なくてもいいものは持たないということです。これから身軽な人生を送るためには、何かを集めようとするのではなくて、まずは減らして無駄を削ぎ落としていくことが大事です。そのためには自分がどこにたどり着きたいのか、ゴールを明確にすることです。目標ゴールが明確であれば、何が必要で何が必要じゃないのかはっきりします。先ほどにもちらっと言いましたけど、自分は果たしてどんなお仕事をしたいのか、どこに住みたいのか、何をしたいのか、何はしたくないのか、どんなことを趣味にしたいのか、今年どんなことを成し遂げたいのか、何をして人生を楽しみたいのか、そういったことを明確にすれば、自然と何が必要で
そして何は必要じゃないのか、はっきりしてくると思います。だからまずは目標、ゴールを明確にして、どうしたらそれが実現可能なのか、いろいろと実験と挑戦を繰り返しながら、どんどんいらないものを削ぎ落としていけば、気づけば目標とする場所にたどり着けるようになります。例えばちょっと極端ですけど、プロのミュージシャンになりたいっていう人がいた場合、本当に生活に必要なものと、そしてプロのミュージシャンになるために必要な楽器だったりとか楽譜だったりとかだけを残せば、もうそこを目指すしかないじゃないですか。だから気づけばその夢が叶っている、目標に近づけるっていう環境、状況が出来上がりますよね。そんな風に自分の叶えたい夢とか目標があって、そしてそれに必要なものを残して、そして余分なものとか必要ないもの、その夢を叶えるのに邪魔してくるものをどんどん削ぎ落としていけば、目標とする場所にたどり着けるようになります。ということで、結局僕は何が言いたいのかというと、こちらのツイートの通りです。物を多く持つと人生の重荷になる、人生は旅だとか、人生は登山のようとよく聞く。でも旅や登山は荷物を最小限にするから楽しく、苦難も乗り越えられる。果たして荷物の多い旅や登山は楽しいだろうか、頂上にたどり着けるのだろうか、ということなんですけども、やっぱり人生っていうのは山あり谷ありで、まあ、いろんな困難だったり問題を抱えることになると思います。でそんな時にいろんなことを抱えていたら、解決できる問題とか悩みも解決できないですよね。だからいかに自分が抱えるものを少なくできるのかって大事だと思うんですよ。それは物だけではなくて、人間関係だったり、スケジュールだったり、お仕事だったり、いろんなものがあると思うんですけど、とにかく自分の理想の人生を叶えるためには、目標とか夢を叶えるためには、できるだけ最小限のものだけでその夢に向かって頑張っていく、その目標に向かっていくっていうのが大事だと思います。なくてもいいものをあれもこれも持ってしまうと、目標とするべきゴールにたどり着けなくなります。なぜかといったら、お金も奪われていくし、時間も奪われていくからです。だからとにかくなくてもいいもの、必要ないものはどんどん削ぎ落としていって、生活に必要なものと、そしてプラスアルファ自分が叶えたい夢とか目標とか理想のライフスタイルとか、まあ、いろんな夢とか目標があると思うんですけど、その生活、暮らしに必要なものを残せば、自然とそういう生活になっていきます。これが今回この動画で伝えたかった、何を捨てて何を残すのかによって人生が決まるよっていうことです。ということで、まあ、ちょっとね、分かりにくかったかもしれないんですけども、僕自身はそんな風に考えるようになってから、持ち物を減らしたりとか、人間関係を見つめ直してみたりとか、仕事を選んだりしてきました。で時間はかかるんですけど、そんな風に無駄なもの、必要ないものっていうのを削ぎ落としていったら、だんだんと自分の人生が自分の求める方向に向いていったわけです。なのでぜひ皆さんもご自身にとって満足のいく人生を送るために、何を捨てて何を残すべきなのかっていうのをぜひ一度考えてみてください。ということで、もし今回の動画がちょっとでも参考になりました、よかったよと思われた方がいましたら、ぜひチャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。そして下の方にコメントもお待ちしております。ありがとうございました。